が安心して登校できるように見守ってくださりありがとうございます。青福隊見守り隊の皆さんの挨拶のおかげで僕たちはいつも元気に学校へ来ています。事故もなくですね、登下校ができました。本当にありがとうございました。この小小学校の生徒がですね、優しくたくましく育った1年だと思います。